必ずやろう日本最高浅香豊です。先日中国共産党の習近平総書記が国連に中国が参加して、まあ、50周年になる、まあ、記念のそのミーティングみたいなものが国連で開かれたのに際し、まあ、挨拶のような形でもってですね、まあ演説を行ったわけです。中国が国連に加盟して50年だよというのは、台湾が国連から脱退して50年だよということと同じです。すなわち50年前に中国の代表権を台湾が失い、その代表権を中華人民共和国が引き継ぐというような形になった。それから50年が経ったという話なわけです。このことを習近平総書記は、中国人民の勝利であり、世界各国人民の勝利であり、平和を愛し正義を守る世界の諸国民が共に戦った成果であるというようなことをまあ言ってるんですけれども、何を言ってるのかちょっと意味不明だったりはします。さらに習近平総書記は、この50年間というのは中国が平和的に発展し人類に幸福をもたらした50年間であり、中国人民は世界各国人民と一貫して団結協力し、国際的な公平性と正義を守り、世界の平和と発展に重大な貢献を果たしてきたのだ。そして中国人民は平和を心から愛し、平和と安寧の貴重さをよく知っており、独立自主の平和的外交政策を終始実行し、行動を守り、正義を推し進め、覇権主義と強権政治に断固として反対してきたと述べました。さて、この50年というのは中国にとってそんなに輝かしい時代であったんでしょうか。1979年、中越紛争というものをあったのを年配の方は覚えてらっしゃるかと思います。若い方はちょっとね、何のことかわからないななんていう人もね、割といるんじゃないかなと思いますが、ベトナムの隣にカンボジアという国があります。このカンボジアという国にかつてポルポト政権という政権があったということを聞いたことはないですかね。このポルポト政権というのは国内の人民を大量に虐殺をしたということでも、知られている残酷な政権なんですけれども、このポルポト政権は中国と大変深い関係にありました。で、このポルポト政権の虐殺の手から逃れたヘンサムリンという軍人がいるんですけれども、このヘンサムリンがベトナムの支援を受けた上で、ポルポトに対して軍を向けて最終的にポルポト軍をやっつけるという形で、このポルポト政権を打ち倒すということをやったことがあります。ベトナムのこの行動をカンボジアに対する内政干渉であるというふうに、まあ、見ることもできたりはするわけですが、もう一方においてそういう国民を大量に虐殺するポルポト政権というものを追いやることができたという点においては、カンボジアの人にとっても決して悪い話ではなかったんではないかなとも思えたりする、まあこういう事件があったわけですが、さあこれに対して怒り心頭なのが中国だったということがあります。それで中国は南にあるベトナムに対してですね、国境を越えて攻め込んでくる、ああいうことをやるベトナムけしからんという形でもって軍を差し向けたというのが中越紛争というものです。中国とベトナムとのぶつかり合いということで言うならば、1988年にあった南沙諸島、あるいはジョンソン南礁と呼ばれる岩礁があります。ここはベトナムがですね、実効支配をしていたところなんですが、ここをですね、俺たちのものだと言って取りに来たのが中国共産党だったわけですね。で、それでどうしたか、ベトナムは南沙諸島を守るために
海の中にですね、ベトナム兵がね、一列にずらーっと人の盾を作って、中国軍がそこに入ってこれないように、防御していたわけですね。その防御をしていたそこに対して機銃掃射をババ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 ッとやってですね、ベトナム兵を皆殺しにして、実効支配を奪ったという事件があったりします。これについては南沙諸島中国軍というようなフレーズを入力して YouTube で検索するとその時の動画とかが出てきたりもします。隣国といろんなトラブルを抱えているということで言った時に、中国は別にベトナムとのみそういうトラブルを抱えているわけではなく、インド、ブータン、ネパールなど多くの国と必ずトラブルを抱えている、そういうことでも知られる国です。そしてそのトラブルの解決のために必ず軍事力を背景にする。まあこれは別に中国に限った話でもないとは思いますが、そういう形でもってこの問題を解決しようとしてきたということにおいても、まあ同じようなことがあります。国内においても1989年に国内の民主化を求めた人たちを戦車でバンバン引き殺すようなことをやった天安門事件ということもありました。またウイグル、チベット、南モンゴルをはじめとする国内にいる少数民族を武力でもって弾圧するということもたびたび行ってきたことでも知られていますね。まあこうしたことを頭に置いたときに、この50年は中国が平和的に発展し人類を幸福をもたらしてきた50年であるなんて言われても、我々からすればはってことになってくるわけです。さて、習近平総書記は公平と正義は我々の共通の理想であり、民主と自由は我々の共通の追求であるというようなことも言いました。その上で、中国は中国の特色のある人権発展の道に歩み出したのだ。中国の人権の進歩や国際的な人権事業に大きな貢献をしてきた多様な文明を世界は受け入れるべきである、というふうにも主張しています。このことは中国共産党が考える公正、正義、民主、人権、自由といった概念が私たちの持っている概念とは全く違っているということを意味するはずです。その上で、この習近平総書記の言葉で注目をしたいのは、多様な文明を世界は受け入れるべきというところなんですね。つまりどういうことか、つまり私たちが信じている公正、正義、自由、民主、人権、こういったものというのは西洋型のものなのであって、それは世界普遍的なものなのではないという否定が入っているんですね。世界には多様な文明があり、その文明に応じた自由、正義、民主、人権、こういった言葉があるのであって、中国には中国の文明があり、その文明に基づいた自由、民主、人権、正義、公正、こういったものはまた別の形をしているんだってな話になるわけです。そうした中国の文明的概念に基づいて見たときに、我々こそが最も人権を大切にしている国なのだということにもなるのだという主張をしているんですね。こういう話を聞くと、またバカなこと言ってんねーと言って軽く見てしまうところっていうのが私たちの中にあるんじゃないかなと思うんですが、実はそんなに笑っていられないところもあるんです。習近平総書記は国連の権威と地位を維持し向上させていかなければいけない、そのためには多国間主義というものをもっと強化していかなければいけない、こういうことを言った上で、
新しいゲームのルールを設定すべきだということを主張するんです。さて現在国連には193の国と地域が加盟しています。そしてこの193の国と地域の投票によって物事を決めるべきだというのが中国の提案なんですね。一見するとすごくもっともらしく見えるんですけれども、これって非常に危険なものを含んでいることになります。例えばですが、今年の6月にカナダが中国が国内で特にウイグル地区において、人権蹂躙を行い、ジェノサイドとも言えるようなことをやってるんではないか、この問題を調査するための独立調査委員会というのを立ち上げてしっかりと調査をすべきだという提案を行いました。ところがこれに対してベラルーシをはじめとした65カ国がそんなのは中国の内政問題だ、そういうところに外国は干渉すべきではないとする共同声明を発表したということがあります。片や40カ国、片や65カ国、これを投票で決めるという話になったらどちらが勝ちますかということなんですね。世界各国には人権ということに関してあんまりこう言えないような国というのもたくさんあります。さらに中国はいろんな国に対してお金を配っていったりするような形でもって影響力を大いに強めています。そして脅しも効かしていきます。そういうことを理解した上で中国に対して逆らうというのはなかなか難しいという現状が世の中生まれている。その中でこの多数決原理でもって国際社会のルールを決めていこうという路線は極めて危険な路線だということがわかるのではないかと思うわけです。さて国連から一気に脱退するというのは現実的な選択肢ではおそらくないとは思いますが、国連に代わるような国際組織を考え新しく築いていって、そこの中では真の価値というものを崩さないで追求していく、こういうことをやっていかないと中国にますますやられていくことになるんではないかということを懸念しているわけですね。中国の話すことというのはいろんな形でもって小馬鹿にしてろくに相手にしないということが私たちの中には多いかなと思うんですが、あんまり小馬鹿にしているばかりではなく、それに対する対抗策というものを考え、それを世界に押し広げていくということを真面目に発想していかないと、この流れの中でやられていくことになるかもしれないという恐怖感というものを私たちは共有しておくべきではないか、そんな風に思っています。必ずやろう、日本最高、浅香豊でした。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。